さんこんにちは、クリアドベンチャース代表の栗山です。今日は懸垂加工中に、トラブルが起きてしまった場合の、レスキューの方法というのをご紹介させていただきたいと思います。例えば、女性であれば、例えば髪の毛がリレーデバイスにこう巻き込まれてしまったとか、たすきがけにしていたスリングやジャケットの例えば、一部とかをビレーデバイスにこう巻き込まれてしまったみたいな状況で、途中でビレーデバイスがロックしちゃったような時、まあもちろんですね、ナイフで服切っちゃう、髪の毛切っちゃうとか、例えばそのちょっと荷重をデバイスから抜いて、自力で脱出するというような技術を持っている方であれば、問題なく脱出できると思うんですけれども、まあなかなかですね、全ての方がそういうような技術を身につけるっていうのは難しいかなというふうに思います。で、リーダーとして、メンバーを登山に連れてって、で、まあ何かしらのことが原因で懸垂加工をしなくちゃいけない、懸垂加工をしているメンバーがこのようなトラブルにあったとき、リーダーとしてはやはりここはしっかりとセルフレスキューできるような知識や技術を身につけておくべきだと思います。で、本日ここで紹介する技術っていうのは結構難易度が高い技術になりますので、まあ、あの動画を見ただけでできたというような気にならず、必ず、経験者の指導のもと、指導を仰ぐようにしてください。では動画を見てやり方の一連の流れというのを頭に入れ てみましょう。はい、では懸垂加工中に、例えばビレーデバイスに何かが挟まってしまい、パートナーが宙づりになっているという状態を想定して、ここからのレスキューに関して説明していきたいと思います。はい、このようにテンションがかかっている状態、パートナーがぶら下がっていてテンションがかかっているような場合、ここにビレーデバイスをセットするのはできません。なので安全管付きカラビナを各ロープに一つずつ通します。下側が広い状態、カラビナの広い方を下側にして、2つのカラビナのうち1つのカラビナにもう一方のカラビナを通します。ここ硬いんで頑張ってください。グッと引っ張りながらこのような形にしていきます。そうしないと、カラビナに、変なひねりの力が加わってしまい、カラビナが破壊されてしまうことがあります。下側のカラビナのゲートを開け、自分のビレーループに通し安全管をセットします。懸垂をするときには必ずバックアップを持ってます。セットした、カラビナの上にこの場合セットします。ビレーループにつなぎ、テンションを転送するときには必ずリレーグローブをしましょう。セルフビレーを解除して懸垂を開始します。バックアップを下ろし、体重をかけていくとゆっくりと懸垂していきます。はい、パートナーのビレーループに手が届くところまで、ギリギリ手が届くところまで降りてきて、7mm7m の細引きを使い、片側の末端に8ノットを結んでおきます。そして安全管付きカラビナでパートナーのビレーループにつなぎます。続いて今、バックアップが取られている、フルージックコードにフーリーを取り付けます。7mm7mの細引きを折り返します。そして、パートナー側から 7mm7mのロープを引いて、遊びを抜いたらムンターヒッチを結びます。安全管付きカラビナをセットしてミュールノットで結び、
オーバーハンドノットでバックアップを取って仮固定をしておきます。 7mm7m の反対側の末端、これはバックアップを取っているこのプルージックコード、プルージックの上にもやい結びをしてメインロープにぴったり合わさるようにセットしておきます。続いてスリングでアブミを作ります。プルージックコードにセットしアブミに足をかけて立ち上がります。そしてプルージックコードとつながっている安全管付きカラビナを解除しプルージックから体重を抜きます。そしてで荷重を移していきます。パートナーを引き上げることができます。引き上げるとこのロープにたるみができるのでトラブルを起こしたリレーデバイスを解除することができます。そしてパートナー側のロープのバックアップを外しこれを自分側のリレーループに取り付けます。このロープにリレーデバイスをパートナー側のリレーデバイスそのまま使えますのでセットします。そして自分のセルフビレーコードの中間の穴にビレーデバイスをセットします。この自分のセルフビレーコードの普段セルフ取るこっち側をパートナーのビレーループにつなぎます。できる限りビレーデバイスを上に上げて懸垂のバックアップを上に引き上げ先ほど自分が懸垂加工に使ったカラビナを回収します。リレーグローブをしカウンターロープの 7mm7m のムンターヒッチを届けます。ゆっくりと荷重を懸垂のシステムに移します。 7mm7m の細引きを自分から解除しブルージックの上に結んだ、7mm7m を引いて支点としていたブルージックを解除します。不要なシステムは一通り回収しておきます。要救助者のパートナーの下に入り込みます。そしてケースを返していきます。以上、懸垂加工中のレスキューの流れでした。クライミングであったりとかバリエーションルートに行く人、そして、まあ、そのメンバーの中のリーダー格の人は少なくとも必ずこの技術を身につけるようにしてください。ただし、冒頭にも述べたように、この動画を見たり、本で学んだだけでできた日になってしまうと、技術としてまだ身についていないです。この、まあ、今日の動画の中身でやった技術っていうのは結構難易度が高くて、まあ、一歩ミスるとより大きな事故に発展してしまう可能性もあるわけですね。まあ、そういったことを十分注意しつつ、必ず、周りの経験豊かな経験者の指導のもと、しっかりと学習した上でこの技術を身につけていくようにしてください。でまたクリアアドベンチャーズではですね、この、まあ、懸垂加工セルフレスキュー技術というのを、講習でもお伝えしておりますので、まあ、関東圏にお住まいの方であればぜひ、ご利用いただければ、クリアアドベンチャーズの方でも、指導させていただいております。ぜひご利用ください。以上、
懸垂下降中に起きたトラブルからのセルフレスキューの方法でした。クリアとめちゃすでは YouTube のチャンネル登録をお願いしております。この動画を見てなるほどちょっとややこしいぞなんて思っていただいた方はぜひ YouTube のチャンネル登録もお願いします。